準備ができたようですので、パネルディスカッションを開始いたします。ファシリテーターは、当協会理事で宮城教育大学教授の一ノ瀬智則先生にお願いしております。一ノ瀬先生、よろしくお願いいたします。はい、それでは皆様、お疲れのところ、恐縮ですけれども、あと1時間ほど、パネルディスカッションの方を始めさせていただきます。座って、進行を進めさせていただきます。私、ご紹介ありました、一ノ瀬と申します。先ほど来、福島様からは、サイエンスのデータに裏付けられた、気候変動の、エビデンスをご紹介いただいて、で櫻井先生の方からは、SDGs も全般に目配りをしながら、熱のこもったお話を頂戴いたしました。そして今からパネルディスカッションなんですけれども、本当に豪華なメンバーで今日お届けできるということを嬉しく思っております。これも仙台ユネスコ協会のご準備いただきました内藤副会長をはじめとする皆様のご尽力のおかげかなというふうに思いますけれども、改めて紹介させていただきます。それでは先ほど、ですね、お話を相談しました気象庁仙台管区気象台の福島様です。よろしくお願いいたします。はい、それからですね、先ほど2番目にご講演いただきました東北大学災害科学国際研究所の櫻井先生です。よろしくお願いいたします。そして、先ほどですね、もう皆さんご存知で通訳をしてくださいましたが、このシンポジウムが成立した一番の、始まりといいますか、立役者の健太郎小野さんです。よろしくお願いいたします。そして本日ですね、ユネスコ協会会長の三上先生です。三上先生は、日本で ESD、サステンエデュケーションファーステナブルデベロップメントを広めた、立役者でもあります。どうぞよろしくお願いいたします。それでですね、こちらのパネルディスカッションですので、何かパワーポイントを使って、なんか知識をですね、伝授するということではなくて、フリートークでやりたいと思います。で、その流れなんですけれども、こういうふうに考えまして、今、気候変動の現状ですとか、SDGs の状況っていうのはお話しいただいたところなんですけれども、もう少しですね、長い目で考えてみたいと思います。長い目でっていうのは、やっぱり少しずつ世の中は変わってきているのかなというふうに思います。SDGs が始まったのは2015年ですけども、もうそれよりずっと前からこの持続可能なとかサステナビリティということは言われてきました。そして今ですね、SDGs の開始2015年からすると7年経ったところにおります。そうするとどうでしょうか。以前と比べて気候変動の取り組みというのは何か進展があったんでしょうか。人々の意識は変わってきているんでしょうか。そこの、現在の到達点を確認してみて、それが全然変わってないというのではちょっとね、困ってしまいますけど。そしてまた、これからですね、SDGs7 年後、2030年に終了いたします。あるいはその後ですね、10年後、20年後は、本当はどうなっているべきなんでしょうか。でどうなるべきか、どうなっているべきか考えてみて、今の状況でいいんでしょうか。ちょっとそこら辺をですね、話してみたいというのが、このパネルディスカッションの趣旨でございます。なぜね、このようなことを申し上げたかというと、ちょっと今、難しい問いをしたと思うんですけど、皆さん考えてみてください。今、この中でタバコを吸われる方、どれくらいいらっしゃいますか？電子タバコ。一人いらっしゃいますか？昭和の時代ってみんなタバコ吸ってませんでしたか？昭和の男たちね。で、電車の車両を開けるともう煙でね、批判していただいてしまう。私もそれ当然だと思った。今はタバコ吸う人って全然いないですよね。で、それはなぜかというと、人々の意識が変わったからですね。あるいは電子タバコに移行したからというふうに言えるかなというふうに思います。それは個人の健康の問題ですが、じゃあ、あと、肉を食べるということについてはどうですか？皆さんあまりお魚とか召し上がって、ビーフ、ステーキとか食べないですよね。今、ヨーロッパの方だと、特にドイツとか北欧とかだと、なかなかね、肉メニュー探すの難しいでしょ。ビーガンメニューが多くなってきていて、肉メニューの方が肉じゃない方が8割で、肉の方が2割ぐらいの感じですね。そして日本も遅れてるんですけど、例えば何ですか、
ハンバーガー屋さんに行くと、ソイパテの大豆ミートが増えてきましたね。これは皆さんどう思いますか？意識が変わったからですよね。で、どんどんこの意識は広がっていくんじゃないかなというふうに思います。そういうのを私は意識の変化っていうふうに呼んでいるところです。ですので、気候変動に関しても、今私たちは何をしてきたのか、本当に意識が変わっているんだろうか、ちょっとそこら辺をですね、お伺いしてみたいなというふうに思っているところです。はい。じゃあ、まずね、お伺いしてみたいのは、まずできているところですね。こういうことが盛んになってきたなとか、こういう部分はやるようになってきたなというところで、ちょっとですね、現状のできている到達点について、お伺いしてみたいなというふうに思いますけれども、皆様の守備範囲のところでも、それ以外のところでも構いませんので、それでは先ほどお話を頂戴した櫻井先生からお伺いしてもよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。先ほど時間切れで終わってしまったので、一野先生から先に振っていただいたかと思います。ありがとうございます。現在の到達点ということについては、今私、東北大と同時に関東の女子大でも女子大生相手に教育をしていますので、そちらの経験も踏まえてお話ししたいなと思います。先ほど言ってたように防災教育とかをやってるんですけれども、自然の二面性の恵みっていうところをどうやって伝えていけるかっていうので、やっぱり今先ほどあった ESD の観点でですね、関東にいるとなかなか自然っていうのが遠いです。ね、都市開発されて、仙台もそうですけれども、もう低地の備地形なんて全部なくなっちゃってですね、コンクリートで固まっていて、で、っていうような状況なので、どうやって私たちって暮らしている、自然と暮らしているのかっていうのが分かるように、年に1回ぐらい、このコロナでなかなか行けなかったんですけれども、この東北地方にですね、学生連れて、例えば南三陸に行って、里山ってこういうのなんだよ、昔からねって、日本人っていうのはね、日本昔話知ってるとか言いながらですね、山のふもとで自然の恵みをいただきながら暮らしてきたんだよとか、そういったようなところもですね、今、震災の以降のツアーとかっていうのもありますけれども、それと一緒にですね、そういった自然の豊かさ、恵みっていうのを学ぶような機会をできるだけ作って、都市で生まれ育った子どもたち、学生たちにも理解ができるようにっていう形で、紹介をしています。それから授業でも気候変動については国際協力入門というところで扱ってるんですけども、学生が一番反応がいいのは痩せ細った白熊さんが小さくなった氷の上に佇んでいる写真、それから、鼻にストローが刺さった亀さんの写真、それからオランウータンがパームオイルのためにですね、焼き放たれたスマトラ島でですね、かわいそうに一人骨然としている赤ちゃんの写真っていったものにはものすごく反応します。かわいそうだ、自然環境を崩すとこうなっちゃうんだっていうふうにして反応して、だから何とかしなきゃいけないっていう気持ちはあるんですけれども、その一方で、じゃあコンビニの袋もらわないようにしますかっていうと、まだもらうっていうんです。で、アンケートを取ってみたんです。そしたら、約5割以上がコンビニ袋を使わない方が不衛生だっていうふうに考えているっていうことも分かりました。つまり、その動物たちの写真見てかわいそうとかって思って何とかしなきゃっていうのと、自分たちがプラスチックごみ、ストローは鼻に直接刺さるからって分かるんですけれども、そこで、じゃあ自分たちがプラゴミを減らすためにコンビニの袋を使わないかっていうと、みんなバイトしてるんで、なんかマイバッグの汚いのを持ってきてこれに入れてくださいって言われるの嫌だとかって言うんですよ。そういうなんともアンバランスな状態が存在しているなっていうところに気づいて、これをさっき言った行動変容、温暖化ガスの排出に削減するっていうこととどうつなげるのかっていうところが、まだこの連鎖がつながりきってないのかなっていうところが到達点と課題という形で紹介をさせていただきたいと思います。以上です。課題も含めてね、お話しいただきました。前半でお話しいただいた自然観察教育っていうのは、本当に世界の趨勢でも、注目されているっていうか、重視されているとか、その機会が増えたというのはね、本当におっしゃっている通りかなというふうに思います。そこでそれがどう変容に結びつくかっていう部分ですね、ここがこれからのキーだということをお話しいただきました。それでは櫻井様は気象庁にいらっしゃっていかがでしょうかね。気候変動教育の進捗というのについてごめんなさい。福島さんはですね、どうお考えでしょうか。福島です。
そうですね、気象台とか気象庁っていうのは、まさしく適用、防災について、教育とかもしますし、適用についての専門機関だと、の一つと思っております。で、適用のためのには、防災気象情報というのを、気象庁、気象台では発表しているんですけども、そういったものをぜひご利用いただいて、自分の身を守っていただくっていうのが一番重要かと思っております。で、そういった防災気象情報であるとか、そういったものに対しての普及啓発について、気象台とかでもいろいろ取り組みを行っていますので、ちょっとご紹介させていただきます。まず、令和元年にですね、内閣府の方で、避難情報に関するガイドラインっていうのが、作られまして、その中では、住民はですね、自らの命は自らが守るというふうな意識を持って、自らの判断で、避難行動を取るという方針が示されております。で、こういった方針に従いまして、皆さんのお住まいの自治体の、市町村の自治体であるとか、気象庁からですね、防災の情報を発表していくわけですけども、そういった防災情報ですね、以前と比べまして、結構直感的に理解できやすくなっているような改善をしております。例えば、警報級はですね、レベル3、警戒レベル3、4とかあるんですけども、例えばレベル3だと、高齢者の方の避難に相当するんですけども、これは色で分かりやすく示していきましょう。これは赤で示しましょう。であとは、より警戒レベル4、これはもう避難指示に相当するんですけれども、こういったものだと紫で示しましょう。で、もう最終的に一番もうかなり切迫した状況、もう緊急に安全確保しましょうという状況になると、レベル5っていうふうになるんですけれども、こういったものも黒で示すといった形で、皆さんいろいろなテレビのニュースでいろんな気象情報とか見られると思うんですけれども、特別警報が出た場合はもう黒で、そういった形で、示したりして、こういったものを見ていただいて、皆様のそういった、安全確保に、ご利用していただきたいと思っております。で、こういったことをですね、もちろんご存知という方もいらっしゃると思うんですけども、中には全く知らないといった方もおりまして、気象台としてもですね、こういったことの普及啓発のためにいろんな取り組みを行っております。例えば、出前講座というのもありまして、あとは気象庁ワークショップっていうのもあるんですけど、いろいろあるんですけども、ちょっとまず出前講座についてご説明しますと、まさしく気象庁の職員がですね、学校とか一般の方のところに出向いていって、防災とかそういう気象の知識ですね、気候変動も含めてですけども、こういった普及啓発の活動を行っております。で、実際の講座については、小学生の高学年以上の対象としたものを多く揃えておりまして、例えば、土砂災害とか洪水害から身を守るとか、そういった約12種類ぐらいの講座を用意しているところです。今年度も一般の方とか学校とか約30期間ぐらいですね、において実施されまして、こういった知識を吸収されているところです。で最後に気象庁ワークショップっていうのがありまして、これはさらにもう一歩進んでですね、実際、グループワークといいまして、4、5人で集まっていただいて、一つの班で集まっていただいて、実際、自分がですね、住んでいるところの地形であるとか、建物であるとか、ご家族の状況ですね、そういったもの、そして、
自治体が発表しているハザードマップといういろいろ洪水とかいろいろ浸水しやすいとかっていうものがあるんです。そういったものを実際把握していただいて、実際にその自分がこういった情報が出たら、こういった行動を取りましょうというふうなことをしていくちょっと学習方法なんですけど、こういった取り組みとかも行っておりまして、昔から見ればこういったのも、最近は普及しているところとなっております。はい、以上です。はい、今非常に貴重な情報をいただきまして、特に学校教育関係者には非常にありがたい情報かなというふうに思います。出前講座ということで、気候変動に関する情報もいただけるということですし、気象庁ワークショップの方でハザードマップですね、そちらを活用して自分の住んでいる地域について考えてみる。機会が得られるということですね。それは学校教育なんですけど、私たちの本当に日常生活にとって重要なのは、防災気象情報が非常に精度を上げてきて、それが紫ですか、黒というので示されていて、私たちはもっとそれにセンシティブになって、それを活用していけば、防災の怖さからも身を守ることができるということで、ちょっとそこのところ、私自身意識が薄かったので、もっとですね、気をつけて活用って言ったらいいのかな、使っていきたいなというふうに思ったところで、本当に重要な情報ありがとうございます。はい、それでは、三上先生は学校教育という立場もあるし、ユネスコ協会という立場もありますが、いかがでしょうか、現状認識という点、現状の到達点というところでは、いかがお考えでしょうか。そうですね、どこからお話ししていいか分かりませんけれども、まず学校教育の方をお話ししますと、非常にESD という持続可能な開発のための教育ということで、随分2002年からこれが行われるようになりました。ゆっくりではありますが、なかなか広がりにくかったんですが、広がりつつあります。そして今、学習指導要領にそれが理念として取り込まれました。つまり、日本のすべての学校が、それこそ幼稚園から高等学校までが ESD をやりましょうという状況になりまして、普通の公立の学校からもいろいろな問い合わせというか、たまたまそういう学会等の関係から問い合わせがございまして、子どもたちも非常によく知ってます。それで、この間小学校に行きましたら、SDGs、自分たちしっかり勉強してるけれども、例えばこういうのは幼稚園でもやってるのかとかですね、そういった質問が出るくらいでした。で、またその学校だけで今広がってきてるわけですが、これがさらに保護者、家庭にまでさらに広がりつつあるといいな、思っておりますが、一方で社会から見るといろんな団体が SDGs やってますし、新聞や何かでも非常にニュースに、あるいはいろんな取り上げておられますし、特別な番組もできています。それから企業の皆さんが、注目して取り組まれるようになりました。この間ですね、企業の方から、企業はこれだけ熱心にやってるんだけど、学校教育はどうなんだっていうふうなご質問が出たくらいでですね、世の中、ようやくその機運が高まってきて、ですから、私自身はこれから行動の変容に皆さんがそれが微妙な形で反映されるといいなと思っております。ただ、今、櫻井先生からお話ありましたように、一方では、例えば、プラゴミを減らすということで、マイバッグとか、持っていかれるけれども、若者の中には、そういう、要するに、それぞれが使っているものは不衛生だというような、そういう捉え方もないわけではないので、さらにそういうことも含めた広い活動が必要なのかなと、そんなふうに今までのお話を聞いておりまして思いました。以上です。はい、ありがとうございます。この行動変容が、キーだというようなお話を、櫻井先生に合わせてお伺いしたところです。それではですね、次は小野さんなんですが、小野さんは高速で回転していらっしゃいますよね。全国の学校をね、回られて、地方でね、小野さんって知らない人はいないぐらいの、頻度で回られていますけど、でもそれは
ね、それ5年前、10年前はなかったことですよね。という意味では、啓発活動ということでいうと、多大な貢献をされているんですが、まず、でも、小野さん2つ立場ありますね。日本でどこまで到達しているのかと、キリバスではどうなのかという、その2つについて教えていただければと思います。はい、ありがとうございます。日本でこの気候変動に対する考え方とか取り組み、どこまで到達したか、何が変わったか、まさに今日のこの回だと僕は思います。やっぱりこの仙台ユネスコ協会っていうのは世界で一番最初に発足した民間ユネスコ団体ですよね。で、ユネスコのやっぱり理念ですから、平和構築、これは本当に大切なこと、でそれがまさに一丁目一番地の理念だと思います。でその平和の構築のために、じゃあ国際理解をしていきましょう、文化交流をしましょう、英語学校をしましょう、ね林間学校、子どもの夏休みの学校をしましょう、いろんな活動をされてきました。で、この数年、かなり潮目が変わってきた。何かというと、やはりこの気候変動に対する皆さんの理解を深めていただいたり、SDGs に対する理解を深めていただく、してくださっている。これもまさに大きな変化なのかなというふうに思います。同時に、この、ウクライナとロシアのことはちょっと別かもしれませんが、この世界の平和の構築って今もう気候変動と切っても切り離せないものだと僕は思うんですね。例えばキリバスがいい例ですよ。本当はこんなことは起こってほしくないんですが、最悪2050年、2100年なりに人が住めなくなってしまう状況になる。そうなった場合、じゃあキリバスの人たちはどこで何をするんだと。そういう宙ぶらりんの状況であれば、心の中の平和っていうのはなかなかできないわけですよね。あとは中東に目を移してみますと、まさにそのシリアの内戦なんていうのも、実はきっかけは気候変動で、水とか小麦の問題で内戦が始まったっていう不勉強ながら聞いたこともあります。イエメンももしかしたらそうなのかもしれません。だからこの今、気候変動、まさにこの地球環境が先ほどのウェディングケーキの話じゃないんですが、今となっても全てのベースになるんじゃないのかな。それは世界平和であり、経済発展であり、SDGs の達成なのかなと思うんですね。そんで、ちょっと話それるんですけどね、日本の人たちね、すっごい真面目なんで、SDGs っていうと、何かを我慢するとか、何かを否定するとか、何かの犠牲をするとか、僕はそういうことではないと思うんですね。この SDGs っていうのは、その持続可能なための開発目標なので、人間発展してっていいんだと思います。人間もっと豊かになってっていいんだと思います。でもそれを実現するための方法があるよねっていう話だと思うので、じゃあだからもう肉食うのやめてコオロギ食いましょうとか、そういう話で僕はないのかなと思うんですね。でね、キリバスの状況なんですが、昨年の11月ですね、もう昨年になっちゃうんですけども、三上会長、内藤会長と一緒にキリバス、僕は4年ぶりに帰国しました。いろんな意味で衝撃的でした。正直ちょっと心がすごく痛むような光景も見ました。まず1つ目なんですけど、帰るたんびに定点観測している場所があるんですね。4年前戻ったとき、そこはですね、海岸浸食があまりにも激しくて、空き家になりました。で、海岸浸食がさらに進んで、そのうちは壊れました。でも基礎は残ってました。この11月戻ってみたら、基礎すら徹底的に壊れてました。実は僕、この1月でキリバス人生30年になるんです。はい、1993年の1月にキリバスに立ちました。30年前にあった土地がやっぱり明らかにもうないんですよ。で、先ほどの内藤先生、内藤副会長のお話なんですけど、国道1号線走ってますと、必ず家の隙間からとか海見えるんですね。30年前、もうちょっと海遠くに見えたよねっていうところが、今はかなり間近に見えるようになりました。で、この国が沈む島がなくなるっていうのは、なんかザブンと海水が上がってきて沈むっていうよりも、少しずつ海面が上がってきて、土地が少しずつ削られていく。だから本当こういう言い方はしたくないんですが、真綿で首を絞められていくというか、玉ねぎの皮が一枚一枚剥がれていくような感じなんですね。なので実際住んでると、そこまでの正直、パニックとか、もう国を挙げても悲しみに打ちひしがれてるってことではないんですよ。当たり前のことになってるので。
でもやっぱりあえて離れてまた戻ってみると、やっぱりいろんなことが起きてるし、土地はものすごく狭くなってます。で、11月、実は三上先生と内藤先生ご一緒させていただいたとき、2年間の干ばつのサイクルのど真ん中にあったんですよ。今までは1年の中の雨季と乾季だったのが2年のサイクルになってしまいました。もうね、全然雨降ってなかったんです。で、もう井戸水が本当にしょっぱかったんです。もうね、シャワー浴びて、ホテルのシャワーですよ。こうやってシャワーが出てくる水舐めるとね、しょっぱいんですよ。で、北田川のリゾート行った日にはもっともっとしょっぱいんですよ。だから洗濯出してもなんかベタベタしてるんですよ。でも同時に一つ僕はね、希望を失っちゃいけないなって改めて思ったのは、私たちが11月離れてから、あれから結構キリバス雨降るようになりました。で、実はこの日曜日に僕またキリバスから戻ってきたんですけど、先週もキリバスずっと雨降ってました。ということは、やっぱり希望は失っちゃダメなんだなって、雨季の天気に戻ってきてる印象を受けたので、希望はやっぱ失っちゃいけないなと思いました。そして同時にやっぱり人間が何か正しいことをしないといけない。それもできるだけ早く。で、そんな中でね、櫻井先生のお話を伺ってて、僕ものすごく印象的だなって話があったんで、伺ってね、学生さんたちがね、どの写真が一番衝撃的だったか。白熊が痩せ細っていく写真。ね。亀の鼻にストローが突き刺さっている写真。特に白熊の話させていただくとね、地球温暖化の話をすると、必ず白熊の写真が出てくるんですよ。あれ見ると僕たちね、ものすごく複雑な思いをするの。なんで世界の人たち白熊心配するんですかって。キリバスの子供たちじゃなくってって。これってやっぱりまだまだ自分ごとになってない証拠なのかなって思うんです。この今、キリバスとかツバル太平洋の国々、世界中で起こっているその国土の存亡の危機。あと多分このイエメンの内戦も同じだと思います。みんなね、頭では知ってるんですよ。聞いたことある、テレビで見たことある、新聞で読んだことある。でもやっぱりどうしても遠く離れたところなので、他人事なんですよね。だから、このね、世代ですの皆さんの活動で本当僕ありがたいなと思うのは、やっぱキリバスと交流しよう。この考え方僕すごく大切だと思うんですね。なんでかっていうと、見たことも会ったこともない人に思いを馳せることってなかなか難しいと思うんですよ。うん。すごい上っ面だけでね。でも一度でもいいから画面を通して話したことがある相手、実際理想的なのも対面で会った人に対して思いを馳せることっていうのはもっともっと自分事として心の深いところから自分事として思えるんですよね。だからこそ、やっぱりその現場にいる人と直接話をしてもらう。キリバスもそう、本当イエメンでもそう、イエメンなんかある意味世界から今見放されちゃってますからね、シリアと同様で。だからやっぱり実際交流することがすごく大切なことなのかなと思う。それがやっぱり気候変動の解決に向けたすごく大切なことだと思うし、ひいてはこのユネスコが一番の理想としている世界平和の実現、人の心の中に平和の砦を作ろうという、その実現はやっぱり実際会って話して交流することなのかなっていうふうに思います。ちょっと話それてしまいましたけども、こんな感じでございます。はい。全然それてない。今おっしゃってくださった一番最後の部分ね、他国にいる他者に思いを馳せるっていうのは、もうユネスコ精神の一番の出発点でございますので、この回で言っていただいて大変ありがたいのかなというふうに思います。今ね、皆さんのお話を聞いていると、3つぐらい、非常にいい示唆があったと思うんですけど、一つは若者を含めて自分ごとになっていないということですよね。それからあとは行動変容に結びついていないというふうに言っていました。ただ、小野さんから指摘があったのは欲望を抑えることじゃないというふうにも言ってくださいましたね。もう一回言うと、自分ごとになってないでしょ。でも行動変容はしてない。でも欲望を抑えることじゃない。この3点についていかがでしょうかね。非常にいいポイントをご指摘いただいたので、フリーで構いませんので、何か発言したい人がいたらお願いいたします。櫻井先生あたりどうですか？わかりました。ありがとうございます。先ほどご紹介した本をね、作るときに、他の先生方といろいろお話しして、私は国際協力とかやってるんで、こういう話ってすごく普通に理解して身近な問題なんですが、言われたのが、SDGs って意識高い系の人たちの話でしょうっていう意識が根強く存在する。だからこれが今必要なんですっていう話が出ました。
若者の中でも意識高い系とそうじゃない系っていうのですごく分かれていて、そこが今さっきの自分ごとになってないっていう人たちで、自分ごとにすごくなってる若者もいるんだけど、そうでない人たちもまだまだたくさんいるっていうことなんで、どうやって裾野を広げていくのかっていうところは、やっぱり全国走り回られてお話ししていただいているように、その活動っていうのはまだまだ必要なのかなっていうふうに思います。その一方で、やっぱりこの世界的パンデミックが与えた影響っていうのはものすごく根深いなっていうふうに思っています。やっぱり私ゼミとか募集してるんですけど、防災っていうと人が減ったんです。もうリスクが目の前で日々リスクと接してるじゃないですか。感染症を拡大させないっていう、そういうことに疲れちゃってるっていうのがものすごくひしひしと今感じてるところです。なのでやっぱりこうなんていうのかな、そういうのってしょうがないですよね。少しでも休まないと心疲れちゃうんで必要なんだと思うんですけど、どうやって息長くまた今度コロナからのいろんな5週に変わる、5週から2週でしたどっちか知りましたけど、変わるとかっていう時にしていくのかっていうことが一つと、もう一つはそのパンデミックの影響のもう一人はやっぱり感染したくないからってすごい内向きになってるっていうところがあると思います。なので自分がとにかく感染しなければいいっていうふうに考える子たちもやっぱり多くて、それってこの ESD とかあるいはユネスコで掲げているグローバルシティズンシップとかそういった行動とちょっと逆向きのベクトルが今少し強くなっちゃってるかなと思っていて、そこをどう克服するのかっていうのも課題になってるなっていうふうに思います。それとキリバスの人にと日本ってさっきの白車じゃなくてキリバスの子供って本当におっしゃる通りで、動物だったらかわいそうって思うってなんでだろうっていうふうに思って、それでさっきスライドの中でちらっと言ったのが、自分たちの行動が地球に加害者になってるんだっていうことで、さっき福島さんから言っていただいて着実に海水面は上昇してて、気温上昇が止まったとしても海水面が上昇が続くっていうのは結構ショックなことで、そういう中で私たちが何か具体的な、温暖化ガスの排出削減に向けた行動を取るってことが、私たちが地球に害を及ぼさない、そしていろんな国に、もうキリバスの人は直面して最前線の人たちなわけで、この人たちのために同じ地球に暮らす私たちができることってあるんじゃないかっていうふうに考えて、人間同士の問題なんだっていうところをなぜ人間と動物の控えちゃうのかっていう問題、これ多分メディアの報道とかの問題もあるのかなとかも思ったりするんですけど、そこは一つ大きなことかな。そうすると災害リスク、すいませんいっぱい喋っちゃって、災害リスク削減って防災教育やるときっていつも言われるのは、何かやってるだけじゃダメなんだ、リスクを減らすために具体的に何やるんだっていう話を突き詰めていく必要があって、それが大事。何かって言って、やっぱり温暖化ガスの排出っていうのが一番影響を与えてるんですよね。それを止めるっていうことが大事で、じゃあ個人個人で何ができるのかって言ったときに、募金とかじゃなくて、それ人に転嫁してる行為だから、募金っていうのは。そうじゃなくて、自分ができることって何かって言ったら、実は家のエネルギー部門への転換が日本で一番大きいんですよね。温暖化ガスの排出がね。そうすると、電力を発電するときの、エネルギー源の問題だと思うんです。そうすると自分で家で今、オール電化だなんだってパソコンだスマホだって言って、電力消費量はずっと伸びている中で、今、ウクライナで大変なことになって、今、原発も使えないからって石炭世界中で燃やしてて、二酸化炭素排出量がどんどん増えてる。で、こっそりその裏で原発再稼働するぞっていう話も出てきたりしてるんですけど、このエネルギー源の選択をどうするのかっていうことを真剣に考える必要があるんじゃないかっていうふうに思っていて、そうすると、自分たちがどうやって電力を削減して暮らすかっていうことと、自分たちが使っている電力を
何で作ってる電力なのかっていうことを真剣に考えて電力会社を選択するっていうこと、そこに尽きるんじゃないかなって、いろいろこのシンポジウムのために考えたんですけど、これが今一番必要じゃないかな。それのための教育っていうのもやっぱり必要じゃないかな。具体的にやんなきゃいけないこと、それから価値観の変のためにやらなきゃいけない、両方の両面作戦が必要なんじゃないかな。そして人間同士の問題だっていうことを語るっていうことの重要性を感じます。以上です。はい、ありがとうございます。こちらの会場に来ていらっしゃる方もどうでしょうかね。コロナや防災で少しお疲れなのかなというふうに思いますけれどもね。はい、本当にそういう状況が出現していますね。そして最後、櫻井先生のおっしゃっていただいたのは、できることの一つとして、エネルギー量の削減すると、個人個人が、そういうご提案がありました。今の流れの中で何かまだお話になりたい方いらっしゃいますでしょうか。では福島さん。はい、よろしくお願いします。自分ごとであるかどうかっていうお話もありましたけども、実際私もですね、こういう仕事を担当していて、キリバスであるとか、ツバルであるとか、そういった島国が、海面上昇によって、失われていくっていう話っていうのは、知識としてはもともとは知っていたんですけども、実際今日ですね、午前中、シンポジウム参加させていただいて、内藤さんですか、健太郎さんのお話を聞かせていただいて、また、実際キリバスの方も参加されてということで、実際やっぱりそういう話を身近に聞きますと、やっぱりこの本で見るとか資料で見るとかと違って、こういった実際人と人とのつながりというか、そういった交流で実際分かること、考えることってすごい興味があったと思います。で、実際そういうふうな身近に感じるってのはすごい重要だと思うんですけども、これをなんていうか忘れていかないようにしたいなっていうふうなものを思います。で、雨の話もそうなんですけども、例えば昨年の8月とかでも東北地方結構記録的な大雨があって、かなり被災されたところもあるんですけども、結構その時1ヶ月ぐらいから覚えてるんですよね。そういうこういう大変なことあったとか、覚えてるんですけども、やっぱり人なんで忘れてしまうんですよね。そういう忘れてしまうことがあるので、やっぱり人事じゃなくて、そこに被災されてない人もそういう災害が全国のどこかであったっていうことを忘れないでいくのがやっぱり今日のシンポジウムに参加して思ったところです。はい、以上です。ありがとうございます。人と人とのつながりの機会を増やしていくということですね。あるいはその災害の記憶を伝えていく。これは 3.11 を経験した私たちのこの地域にとっての重要な課題かなというふうに思います。それではですね、15時間も少なくなってきたので、さっきね、小野さんもおっしゃってたんですけれども、キープはですね、人根から明るいですよね。なので、ちょっと明るい未来を想定してみたいと思うんですが、2030年あるいはその後の気候変動の取り巻く潮流についてどうなっているといいというふうに皆さんはね、お考えでしょうか。ちょっと未来の姿を想像してみると、この回も、明るい気持ちになれないかもしれないんですが、なれるかなれないか、ちょっとお考えしてみたい。じゃあ、まずはちょっと福島様から、気象庁の持っているデータでお話しいただければと思います。はい。はい。ちょっと、明るい話なんです。あまりなくて申し訳ないんですけども、とりあえず、雨とか大雨についてちょっと今日あまりお話できなかったんでお話しさせていただきますと、やっぱり将来的にも、現在もですね、1980年頃と比べまして、やっぱり日本の大雨頻度っていうのは2倍ぐらいの頻度で、高くなっているのが事実としてあります。で、今後も先ほど言いました2度シナリオとか4度シナリオとかあるんですけども、例えば1時間50ミリ以上のよく短時間強雨というものがあるんですが、そういったものを見ますと、21世紀末だと2度シナリオでいければ 1.6 倍、それでも 1.6 倍。で4度シナリオだともうさらに 2.3 倍といった形で、かなり大雨の頻度は増えていくと
いうふうな結果になっています。で、まあ、こういったですね、やはり気候変動は進行するっていうのはもうちょっと止められない。まあ、うまく排出が抑えられれば、それが遅らせられたりとかいう可能性はあるんですけれども、どうしても実際現在住んでいることを考えると、やっぱりどう適用していくかっていう話がやっぱり重要になってきますので、まあ、そういったことのためにやはり自治体とかですね、気象庁が出すようなぜひ防災気象情報とかありますので、そういうのを活用していただければと思います。で、まあ、ちょっと最後の明るい話として、線状降水帯って皆さんご存知だとよく聞かれると思うんですけども、線状降水帯すごく大雨とか洪水の災害につながりやすいですね、集中豪雨の中の一つなんですけども、本当、大雨となるような積乱雲がこう一直線上に連なって、同じような場所で集中的に降るというすごい甚大な災害をもたらす現象なんですけども、まあ、そういった線状降水帯予測、実は気象庁の方でも昨年の6月から予測を始めるようにしております。で、まだまだですね、線状降水帯予測っていうのは、水蒸気をどれだけ、なんていうか、コンピューターに入れるかっていうのが重要で、水蒸気量を測るっていうのは、今、まだ不十分な状況なんですよね。なので、まあ、今後も気象庁の方では技術開発をして、いろんな船舶からデータをもらったり、アメダスっていろんな観測所あるんですけど、まあ、そこにも湿度計を導入したりとか、いろんなことをしてですね、なるべく観測を密にしてやっていこうということで、大体先ほどおっしゃられた、まあ、10年後ですね、10年後、2029年あたりには、市町村でもそういった線状降水帯の予測、うまくできるようにっていうふうな計画をしておりますので、まあ、だんだん雨量の精度予測も今後良くなっていくと思いますので、ぜひ活用いただきたいと思います。ありがとうございます。一番明るい希望は、やはりそういう科学技術によって、気象予測の精度が上がってくるということですね。それを活用して、私たちもそう災害を避けたりすることができるようになっているであろうということをおっしゃってくださいました。気温上昇の方はですね、先ほどおっしゃったようなシナリオの通りなんですけど、それについてどうすべきかということは、随分ここで話し合ってきたところですが、強調していただいたのは、科学技術の進歩と、予想の精度が、確実に上がるであろうというお話を頂戴したところです。その他の皆様はいかがでしょうか。今後、あと、2030年あるいはそれを超えてどうなっていると、そしてどうしていけばいいのかという部分ですが、三上先生、ご発言がいただければと思います。はい、わかりました。先日ですね、イオンにお刺身が食べたくなって、お刺身を買ったんですね。そしたら、すぐ店員の方がドライアイスを、入れてくださって、それはしばらく食べるまで時間があっても大丈夫だという安心感はあったんですが、その一方で、この頃いろんなことを考えるように少し賢くなりましたので、これだけのドライアイス、自分が今日一日努力したのはチャラになっちゃうなとかですね、いろんなことを思いながら帰ってきました。そんなことを全然考えなかった頃の自分に比べると進歩をしたんだと思うんですね。で、そういうことを、これからもみんなでですね、少しずつ気遣いをすることで、ちょっとした行動の変容で大きな変化が生まれるんではないかという、私自身は非常に希望を持っています。というのは、50年、ぐらいそうですね、今50代以上の方は体験されたかもしれませんが、日本では公害っていう時代ございました。それで川は泡だらけ、夕方になると洗濯物干しておくと汚れちゃうから早くしまった方がいいよとか、そういう時代がございまして、それで学生たち、私がむしろ学生の時代なんですが、学生たちはよく知ってるけど、その家で言うとお父さんがお前一人頑張ったって
何の役にも立たないんだから、そんなつまらんことをやめとけと言われたとかですね、そういう話を聞いた時代です。でも、みんなでちょっとずつ中性洗剤使うのをやめましょうとかですね、努力した結果、今、公害乗り越えました。水質良くなりました。で、今年のお正月明け、お正月のいいニュースだなと思ったのは、オゾン層、北極、南極、特に南極でしたから、オゾン層が、回復しつつある。これもですね、20年ぐらい前、紫外線が地球に降るようになるので、健康に非常によくなくなる、皮膚がんが増えるとかですね、散々心配しました。それでフロンガスを出さないようにということで、徹底的にみんな努力したんだと思います。昔は車の替えエアコンをそのままフロン出してました。それをしないようになりました。でも、その結果、いいニュースを聞けるようになりましたので、おそらく気候変動も、あれから何年ぐらい経ったら緩やかになってきたな、キリバスもそんなに心配しなくて済みそうだなというようなニュースが聞かれるんではないかと、そんなふうに思ってますので、ちょっとずつでもいいので、みんなで、私も大したことできませんが、ご一緒に、温暖化ガスを少なくするような努力をしたいな、そういう意味で、ユネスコ協会もそういった責任があるかなというふうに、今、皆様の意見伺いながら感じておりました。はい、ありがとうございます。2030年あるいはそれ以後の未来を予測していただいております。それではお話になりたい方、残っているのは小野さんか櫻井先生かになりますけれども。先に。そうですね。どんな未来になってますかね。2030年ってまだ先のイメージなんですけど、もう7年後なんですよね。2050年って言ったら、あと37年後かな ?27 年後か。27年後って分かんないけど、27年前のことって意外と覚えてますよね。だから意外と近いんですよ。僕がやっぱり望む未来っていうのは、キリバスのことを話すときに気候変動の話をしない世の中になってほしいなと思いますね。で、もう日本の皆さんと同じように2050年も2100年もちゃんと国が残ってるよっていう普通の当たり前の状況になってほしいなと思います。もちろん僕たちは国がなくなる前提で喋ってるわけじゃないですし、そういう青写真を描いてるわけじゃないです。最後の1センチ1ミリまでチャンスがあればそれにかけていきたいと思ってますよ。だそういう未来であってほしいなっていうのと、これはいろんなところにお呼びいただいてね、本当その主催者の方たちが気遣ってくださっていろいろしてくださるんですけど、これが出てこない世の中だといいなと僕は思います。日本には水差しってありましたよね。今ね、感染症とかがあるのでしょうがないんですけど、ペットボトルゼロの生活って無理だと思うんですよ、正直。僕もゼロにすることはできないと思ってます。でも使う量は減らせるんじゃないかなと思うんですよね。だからこれが水差しにまた戻る世の中だといいなと思います。あと、近い未来、どんな未来か。ぜひね、仙台ユネスコ協会の皆さんがキリバスに、津軽ユネスコ協会の皆さんが仙台に来てる、それでお互いに対面で交流している、本当に近い未来だったらいいなっていうふうに僕は思ってます。三上先生のお話聞いてて、すごく僕思ったのは、ちょっとすごくサイエンスの話から外れてしまって、ちょっと精神論になってしまうんですけど、仙台、ね、いろんなことを今まで経験してたところですよね。例えば梅田川。ね、たかだか40年前ですよ。もう40年前、50年前ですよね。もう死んだ川だったわけですよ。でも住民の皆さん、行政の皆さんがいろんな努力をしたら今はきれいな川になった。ね。で、絶滅危惧種の魚も今住んでるんですって。今から30年前です。ね。春先。コロナなんかなかったけど、春先街出るときマスクしないと街中来れませんでしたよね。スパイクタイヤの粉塵。で、これ今もみんなないじゃないですか。やっぱこれなんでかなっていうと、人間が努力をして少しずつ、でそれが自然の治癒能力で元に戻してくれたのかなと思います。確かにこのサイエンスのデータを見ると、正直お先真っ暗です。でもやっぱり希望だけは捨てちゃいけないと思います。で私たちは希望は捨てられません。
だって2050年、キリバス、あなたたちの国、住めなくなりますよって言われて、はあ、そうですかとやっぱなんないですもん。だからこの希望を保つためにも、皆さんの存在が私たちの希望だし、私たちの希望、国の未来に対する希望というのは、やはり皆さんのご家庭、もしかしたらお子さん、お孫さんをお持ちの方にも、今皆さんがされていることを知っていただいて、ぜひね、巻き込んでほしいと思います。日本には1億2000万人人が住んでいて、1人が1億2000万歩歩くの大変なんですよ。でも1億2000万人が一歩踏み出すと、これはかなり大きな力になると思うんですよね。で、皆さんはその一歩一歩をお持ち、一歩だけじゃなくて何十歩お持ちの皆さんですから、ぜひたくさんの方を巻き込んでですね、そういった未来を作ることができればいいなって、僕はちょっと青臭い話かもしれないですけど、思ってます。はい、ありがとうございます。梅田川とスパイクタイヤといえばね、ここに今日来ていらっしゃる皆様方も、記憶に新しい、古いのかと思いますけれども、知らない人いないお話ですね。はい、忘れないということにつながるかなというふうに思います。はい、では、櫻井先生、いかがでしょうか。大丈夫。そうですか。はい。それではね、今いろいろお話しくださったところなんですが、いかがですか、皆さん。ちょっとずっと座ってて、ご不満ではありませんか。今日はね、せっかくですね、キリバスで、いろいろ、実体験をされて、それを伝えてられる。小野さんもいらっしゃいますし、サイエンスの専門家である福島さんもいらっしゃいますし、SDGs ですね、それから防災教育のプロフェッショナルの櫻井先生もいます。日本で ESD を推進されてきた三上先生もいらっしゃいます。いかがでしょうか。会場の皆様、こちらで少しですね、フロアを開けさせていただいて、ちょっと私は言いたいんだという方がいらっしゃったら、どうぞ、何か、お話をいただければというふうに思いますけれども、いかがですか。今の話を聞いてきてね、こういうことを考えたんだとか、こんなことを言いたいんだっていうようなことがあれば、お願いいたしたいと思います。はい、急にフロアに振ってしまいましたが、いかがでしょうか。はい、今日は皆さんのとても、いいお考えを伺ってこのシンポジウムに参加してよかったなと思います。ありがとうございます。私、一時ちょっと席を外しましたので、もしかしたらとんちんかんなことを言うかもしれませんが、お許しください。私はもうこの中でもきっと相当年上の方で、私が小さい頃はプラスチックなんかなかったです。買い物の時はみんな鍋を持っていくとか、何か競技っていうものに豆腐とかなんかを入れて、そして帰ってきたものです。で、本当に今の生活、とても便利ですね。本当に便利です。私たちが小さい頃には考えられなかったような便利さがあるので、この便利なものをもう一度捨てられるかっていうとなかなか難しい。特に若い方々はきっと考えられないと思うんですね。ちょっと汚い、すごく衛生意識が高いので、もう汚いものは嫌だみたいなのがあるので。でも今皆さんのお話のように少しでも我慢すれば、我慢っていうのは良くないとかおっしゃってましたけども、私もついこれ今買ってしまったんですが、こういうものを買わないで自分から水筒を持ってくるとか、プラスチック、今スーパー行くと何でも全部プラスチックの袋に詰められています。あれも本当に私はおかしいなと思いながら買ってしまっているんですが、これはこんな皆さん、私たちの意識一つで変わると思うので、自分の子どもたち、孫にも伝えていきたいなと私は思いました。ありがとうございました。素晴らしいお言葉をいただきました。それこそ巻き込む力ですね。それですいかがですか。若い人の意識っていうお話が出たんですけど、可能性はありますか。
ありがとうございます。私はおっしゃる通り、若い方にね、衛生意識っていうのも同時にすごく高いので、そこをどうするのかなっていう問題はあると思うんですけれども、今日、実はいくつか良かったなと思ったのは、先ほど福島さんのお話で、ついに科学的にも地球温暖化が進んでいるっていうことが明言されたっていうことなので、多分これから個々の行動が変わるのと同じく、その国際的な枠組みで科学的にも認められた気候危機なので、いろんな政策も変わってくると思うんですよね。だからペットボトルもなくなってくるかもしれないし、プラゴミだって、あるいはホテル泊まってましたけど、歯ブラシだって、櫛だって全部部屋に常備されないようにもなってきてるっていうことで、私たちの力と同時に、さっき私話したように、社会のシステムも変わってくるっていうところが今起きてる。これが希望かなと思っていて、それが当たり前になってくるっていうことは今感じ取ってるので、それと合わせていくっていうことが前進していく一つの力かなと思います。それと、やっぱり小学校とか中学校の現場で、子どもたちへの教育っていうのが ESG やいろいろな気候変動の教育が進んでるっていうことももう一つの希望で、さっき申し上げたように価値観を変えるってことは50歳以上無理です。ですよね。やっぱりどんどん頑固になっていっちゃいますからダメなんですけど、若い柔軟な人たちがそれが当たり前になって、そして政策も国際的なものも変わっていくっていう、今多分過渡期にあると思ってて、でもその兆しはすごく見えているので、今のいろんなご心配もあるけれども、自分たちの力プラスが必ず働いてくるかなと思います。それからプラスチックで言えばシングルユースをやめるっていうことだけでも随分違うので、一回使って捨てるじゃないっていうね、そこだけでも変わるのかなっていうふうにも思っています。はい。はい。加えさせてもらっていいですか。産業革命から今までね、化石燃料時代なんですよ。それは石油であり、石炭であり。で、地球の中で、歴史の中でいろんな時代があったわけですよね。で、石器時代ってあったわけですよ。石器時代終わりましたよね。あれなんでかって言ったら、地球から石がなくなったからじゃないんです。石よりももっと便利なもの、石よりももっと使いやすいものが見つかったから、石器時代が終わったんです。なので、私たち今、化石燃料時代の中に住んでいます。で、石炭、石油が枯渇するから石炭、脱石油、石炭ではなくって、それじゃない生活の方法、それじゃないライフスタイル、ビジネスモデル、そういうのが本当出てくるんじゃないかな、まさにその櫻井先生がおっしゃった、その過渡期に今いるんじゃないかなと思います。ビニール袋の代わりに別の素材の袋が出てきても僕は全然おかしくないと思います。で、それがだから今の生活の便利さを我慢してくださいって難しいですよ。できない、正直。でも逆に今使ってる買い物袋がビニール袋だけども違う素材が出てきて、もっともっと地球に優しい素材が当たり前に使われるような時代があともうちょっとで来るんじゃないかなっていうふうに期待も希望も持ってます。すみません、ちょっと付け加えました。はい、とてもいいお話ありがとうございます。もう一人ぐらいいかがでしょうか。はい、じゃあお願いします。安倍さんかな。はい。はい、安倍と申します。私は一番心配しているのは自分の命なんですよね。命がどこまであるかって思うんです。線状降水帯とかいろんな災害がやってきてますよね。これが本当に自分の子供たちとか孫に消えていくというかなくなるような時代がやってくるんだろうかっていつでも思うんですよ。自分のうちももう古くなってますけど、このうちが残ることができるのかなって、それも思うんですね。ですから、これを一人でも多くの人に伝えるためにはどうすればいいのかなって、私いつでもそれを思ってるんです。それは真夜中に私もよくテレビを見るんですけど、真夜中にはいろんなことをやってますけども、これを真夜中じゃなく昼間の時間にでもできたら、土曜とか日曜とかね、そういう時間にでもできたら、もう少し多くの人に伝えることができるのかなと思ってます。私、83歳過ぎてますんで、今から何年生きられるのかなと思いますけど、健康であの世に行くためには、やっぱり自分の子どもたちに迷惑かけないように、そして子どもたちが健康で生きられるように、
なればいいよなと思って日々頑張っているところでございます。こういうところを少し教えていただければなと思います。どうぞよろしくお願いします。はい、大変貴重なお話ですね。人々を巻き込む、家族を巻き込んで、伝えていくにはどうしたらいいのかというお話を頂戴しました。いかがでしょうか。振ってもよろしいでしょうか。なかなか難しいですかね。なんかね、気仙沼の方で海洋プラゴミを収集してるんですよ、子どもたちがですね。でそうすると海洋プラスチックゴミ、海で拾うんですけど、皆さんプラゴミ分別して、ね、思うでしょ、それ韓国から来てるんだろうとか、中国から来てるんだろうと。実は違うんですね。どのゴミが多かったかというと、漁網とか、漁具のゴミが一番多いんだ。それで子どもたちはそれを親に、伝えたのそうですね。その漁業されてる方ですからね。で、そうすると、やっぱり親御さんの方もそれは恥ずかしいなっていう話になって問題だなっていうふうに考えるようになってきたっていうことがありました。非常にインパクトがある伝え方かなというふうに思いましたが、私がごちゃごちゃ言ってる間に何かご助言はございますでしょうか。じゃあ福島さんも。貴重なコメントありがとうございました。やはりこの情報を伝えるっていうのはすごい重要なことでして、気象庁でもどうやって情報を皆さんに伝えるかっていうのを常に考えているわけですけども、一番手っ取り早いのはそのマスコミの方ですね、テレビとかそういうネットとかそういうところから皆さん情報を取られているのは多いかと思います。で、あと今、ちょっと高齢者の方には、あれかもしれないですけど、今、スマートフォンとかありますよね。で、そういったものにですね、直接なんていうか、防災情報キキクルって聞いたことありますかね。危険度土砂災害とか、浸水のやつとか、危険度分布を示すものがあるんですけども、実際住んでらっしゃる方のとこを登録しておけば、そういう危険な情報があったときに、実際スマートフォンにパッと流れるっていう、そういう仕組みもあったりしますので、そういったものを活用していただいたり、もしそういった方が高齢者の方が難しいなっていう方がいましたら、身近なご家族の方とか身近な方がそういった情報を受けて高齢者の方に伝えていただくとか、そういった今自治体の方でもそういった特に小さい自治体ほどそういったのは手厚いというふうに考えているというか、そういったお話は聞いてますので、そういった形で、情報の方を利用していただければと思います。はい、その他の方よろしいでしょうか。はい、それではそろそろね、このシンポジウムを締めないといけないんですが、フロアの方のご協力もどうもありがとうございました。いろいろお話になった中で、いかに行動変容をするかという、プロセスの中で、やはりですね、人々の出会いとつながりをもっと強めていかなくちゃいけないというお話を頂戴いたしましたし、またですね、周りの人々をどう巻き込んでいったらいいのかというところも焦点として上がってきたのかなというふうに思います。またサイエンスの進歩による、そういう個人の、行動変もありますけど、サイエンスの進歩による社会的な変化とか、あるいは政策の変化で周りの雰囲気も変わってくる、今、転換点にあるというお話を、いただきましたので、もっとより良い世界を目指して、私たち個人個人も頑張っていきたいなというふうに思います。本日は、そういうことで、こちらのですね、シンポジウム、共に生きる未来のパネルディスカッションの方を終了させていただきたいと思います。長時間にわたりどうもありがとうございました。パネリストの皆様、ファシリテーターの一ノ瀬先生、大変熱い対話をしていただきまして、私たちも少し一歩でも前に進めるようにというような思いを抱いたところです。今日は大変ありがとうございました。お戻りいただきたいと思います。
皆様、長い時間お疲れ様でした。閉会のご挨拶を当協会専務理事の赤塚義雄が申し上げます。ご紹介いただきました仙台ユネスコ協会専務理事の赤塚義雄と申します。よろしくお願いします。本日はですね、テーマはですね、シンポジウム共に生きる未来へということでありましたが、午前中はですね、キリバス訪問報告とかですね、あるいはキリバスの、田原の市長さんのお話とかですね、いうこと。午後からはまさにシンポジウムでですね、講演と、パネル討論ですね、していただきまして、本当にいろんなお話を伺いました。私は午前中から聞いておりまして、ちょっと何点かですね、言葉としましてね、いろいろと考えさせられたのはですね、午前中の内藤先生のお話の中でですね、絵の中でですね、一番印象に残ったのは、海抜3メーターのあれありましたよね、ポスターが。あれが一番印象に残りましたね。いろんな面でね、海面上昇でいう問題ありますけれども、あの辺がですね、一番身近にね、感じられました。あとですね、先ほどのシンポジウムの中で、白熊とキリバスの子供の話ありましたよね。あれも非常にね、印象に残りました。確かにね、桜田先生もいろんなコメントございましたけども、あれがですね、やっぱりね、人間が大事じゃないかなと、もちろん、先生おっしゃいましたようにね、ああいったことで一番分かりやすい場面かもしれませんけれども、やっぱり、ああいった後に一言でもいいからね、キリバスの子供の話が出ればいいなというふうに私も実は感じました。あとですね、あとこれも健太郎さんのお話でありますが、30年前に比べてね、確実にやはり海岸線が後退しているとお話がございましたよね。やはり普段生活していきますとなかなか分からないんですが、長い目で見るとね、結構その大きな変化が分かるとありますので、そういった事柄は我々の生活の中でもですね、いろいろとあるんじゃないかなというふうに感じました。あと、先ほどのシンポジウムの中でですね、小学校教育とかありましてね、で、幼稚園でもやってるんじゃないかという話があったんでありますが、私はもちろん高齢者でありますけども、我々みたいな高齢者に対しましてもね、やっぱり、教育って言いますかね、先ほど50歳以上はね、もう無理じゃないかという話もございましたけれども、逆に言えばですね、やっぱり昔の考えしかありませんので、程度だった教育をね、我々みたいな高齢者にもですね、いろんな場面でね、必要じゃないかと。テレビではいろんなことやっておりますが、やはり体系だったですね、教育をする機会があればなというふうな感じがいたしました。という中でありますが、三上先生の方からですね、昔は公害という言葉があったけどもね、今は死語化しているとかですね、あとオゾン層の破壊もね、改善している。あと、先ほど仙台の川の名前なんでしたっけ、あれも改善。ということで、やっぱり人間の英知でですね、やっぱり努力すればね、環境は変更できるんだなというようなことを感じました。何点か感じたのでありますが、これは私の感想であります。本日はですね、実は仙台ユネスコ協会の目的の一つにですね、海外相互理解の促進というのがあります。これはいろんなテーマといいますか、目的があるんでありますが、これがありましてですね、まさにこの今回のキリバスに、民間ユネスコ協会を設立支援ということはですね、仙台ユネスコ協会の大きな目的の一つがね、現在実施しているということがありまして、今日ですね、約5前後にわたりまして、こういったお話を、課題をですね、共有化できたのはね、本当にありがたいと思います。あと最後になりますが、先ほど内藤先生もお話ありましたが、今回のテーマは、これも私、初めて分かったんですが、2018年9月ですから、4年半ぐらい前ですかね、この時にですね、これ、内藤先生からお借りしたんですが、ユネスコカレッジ講座がありましてね、今伝えたい地球温暖化最前線、キリバスとのこととありましてね、これがきっかけでですね、この3年前からやっている、民間ユネスコ協会の設立という課題にね、結びついたんですね。それ以来のですね、健太郎さんとの、なってますか、お付き合いとありまして、本当に長い間ですね、ご指導いただいております。で、さらにですね、ユネスコ協会の中でこのテーマをですね、牽引してくださいました内藤副会長ですね、のですね、
このお二人のご尽力がなければですね、今日のこのシンポジウムはね、とても開催できなかったんじゃないかと思いますので、大変恐縮でありますが、お二人にお立ちいただいてね、皆さんでお二人に感謝のですね、拍手をお願いできればと思います。ありがとうございました。先ほど、キリバスの田原の市長参加もありましたがね、これからもいろんな面で協力しようということをご提言がありましたし、これは我々、犬福協会はものすごく考えておりまして、実は今ですね、三上会長が東本清掃って言いますかね、東本清掃っていうか、北海道とかね、みんな行ってますから、何泊もありますが、いろんなところに行かれてですね、これからのキリバスの新しくできる民間犬福協会との関係をどうしようかということで、いろいろとね、ご尽力なさってますんで、これまた新しい展開があるんじゃないかと思います。よろしくお願いします。若干長くなりましたが、すみません。最後にですね、実は今回のシンポジウムを開催できたのはですね、いろんな方々の講演とかですね、ご協力がありました。最後になりますが、ご承知だと思いますが、ちょっとこの講演いただいた方々をですね、ご紹介いたしまして、ご挨拶に変えさせていただきます。共催はですね、一般社団法人日本キリバス協会、ESA ユネスコスクール東北コンソーシアムであります。講演がですね、日本ユネスコ協会連盟、環境省東北事務局、東北地方 ESA 活動支援センター、あと宮城県仙台市、あとは協力がですね、キリバス共和国南田原市となっておりまして、これ以外にですね、実は補助金とか助成面でですね、ある機関から、ご協力をいただいております。この機関の名前を申し上げますと、未来の東北博覧会記念国際交流基金助成事業ということで助成金、仙台観光国際協会補助事業で補助金ですね、というところからですね、補助金、助成金いただきまして、本日の会がですね、開催することができたということをですね、ご報告いたしまして、閉会の挨拶をさせていただきます。ありがとうございました。キリバス共和国の課題は、日本の課題でもあり、世界の課題でもあります。キリバス共和国に民間ユネスコ協会が設立された今、お互いを理解し、共に生きる未来に向けて一緒に行動していきましょう。皆様、ご参加いただきありがとうございました。皆様のご多幸を心よりお祈り申し上げます。サロコモアントキン、アラワーキンテタイエイ、カンバシンラパ、アワレイエタンカミ、カンナテケラオインタイナ。これをもちまして、本日のシンポジウムのすべてを終了いたします。ありがとうございました。